楽天グループ証券子会社楽天証券の上場準備を開始というテーマなんですが、これちょっと堀江さんから。これ完全にあれですね、楽天モバイルのキャッシュが足りねえっていう話だと思いますよ。でこれちょっとまあ半分かわいそうな部分もあるんですけど、電波オークションは結局マスコミ各社の激しい抵抗に遭い見送られていたんだけれども、携帯代金を下げるためには4つ目のキャリアの参入が必要不可欠だということで、ね、ウィルコムとかその辺をなんかヤフーモバイルみたいにしちゃって、結局ソフトバンクグループじゃんみたいな感じに、まあ、その辺ちょっと総務省もうにゃうにゃやっちゃったみたいなところもあって、まあ、日本で三大キャリアになってたでしょ。まあ、結局これあの元 NTT ドコモの今あの角川の社長の夏野さんが言ってたんですけど、要は3キャリになったら 33% ずつみんなシェアを取るともう価格競争しなくなると、まあ、実際そうなったと。ソフトバンクが 30% ぐらいシェア取ったらもう彼ら料金値下げとかしなくなっちゃって価格が均等して、まあ、寡占状態に戻っちゃったっていうのがあったんで、じゃあ4キャリにしてまた競争を維持させようってなったのにもかかわらず、そこで携帯代金を引き下げろみたいな圧力を今度は大手のキャリアにかけちゃったもんだから、その0円プランみたいなものとかアハモみたいなもの出てきたりとかして、結局楽天モバイルなかなかきついじゃんみたいな話になってきてて、0円プランもねやめちゃって、で今 KDDI にめっちゃ0円プランの人たちが逃げてるみたいな話もあったんですけど、これはもちろん見方にもよると思うんですけど、楽天経済圏ごと崩壊するリスクもあんのかなっていう、うん、これ参入の時から私三木谷さんね、やっぱり苦しい決断だったと思いますよ。高額な投資を必要とする業界、製紙業界っていうのもやっぱりワンライン作ると一緒のことがかかってですね、そういう中で大王製紙は3位あたりのですねポジション、これ本当に厳しいです。やっぱりあの4位になるとやっぱり生き残れないな。現にアメリカでスプリントは結局あの孫さんでも元山して T モバイルにもう実情売却しちゃったじゃないですか、うん、なんでそういうのを三木谷さんだって分かってないはずはない。でもやっぱり楽天経済圏維持していくためにはキャッシュレスでやるにはやっぱり D 払いだとかですね、はい、AUPay ですか、ああいったあのやっぱりキャリア系しか生き残らないんじゃないかっていう議論もあって、なんで行かざるを得なかった。結局1兆円近い投資をしていかなきゃいけないと、うん、私その中で成功するかしないかっていうとしない方にやっちゃいますね、私はね、これね、はい、だからまあ行くも地獄止まるも地獄だった中で、楽天経済圏がこのままではキャリア系にやられてしまうと、でもじゃあキャリアをやろうとするとやっぱり超単位の投資がいって、しかもゼロからのスタートなわけですから、はい、やっぱり結局生き残るのって上位3円しかまず残らないんで、そうですね。だからソフトバンクが LINE をね、実質的にソフトバンクグループが買収したわけじゃないですか、はい、あれでかかったっすよね。俺も結構あれはびっくりしましたもん。いきなりだから当時ヤフーの社長だった川辺くんから、いや堀江さんの作ったあれをついに一緒にやることになりましたみたいな丁寧な挨拶の文章が来たぐらい、すごい僕歴史的な出来事だと思っていて、日本最強のメッセンジャーアプリがヤフーグループになって、で LINEPay と PayPay が要は相互のリレーというか、まあ最終的に一緒になるわけじゃないですか。そうすると強いですよね。あれしかもキャリアとも連携するからもう最強だと思いますよ。しかも ZOZO も買収したじゃないですか。ソフトバンクグループが一番弱かったのって EC なんですよね。で EC がここでついたことによってさらに僕は強力になったなっていうふうに思ってるんですけど、でそこに虎の子の楽天証券と楽天銀行だ、次楽天クレジットも行っちゃうんじゃないかなって思ってますよ。まあ、ここにもね一つ私論点あると思ってて、親子上場ってこれはやっぱり一般株主っていうか少数株主に対してのですねやっぱり問題あると思いますし、その会社は困ってるのはですね、あの少ない持ち分だと 50% も超えてる持ち分じゃないと連結上はですね利益が上がってるように見えるんだけど、実際に売却しようとすると今まで取り込んだ利益は全部損として落とさなきゃいけないんで、持ち続けなきゃいけないっていう問題も出てきて、今損切りもできないとかですね、いろいろ問題が出てきてると。だからその親子上場させた会社側にも将来問題発生してくるし、持てば持つほど利益は取り込んでる、形上取り込んでるけどキャッシュは入ってきてないんで、その株を売却しようとすると売却損を出してしまうと、長年持てば持つほどですね。なんでやっぱり少数株主に対しても問題あるし、親会社にとっても問題あると。だからこういう制度を認めてる日本はおかしいと思いますね。でそれで苦肉の策なんですよ。だから虎の子ですよね。本当はだから楽天グループの中核は金融事業のはずなのに、一番キャッシュ稼いでるわけじゃないですか。結局楽天銀行、楽天証券、楽天クレジットが一番稼いでる部門なわけだけれども、それをキャリア事業のために売っていくわけじゃないですか。それは結構厳しいっすよね。これ勝ち筋
ってどうなっていくんですか、いやさっき私は申し訳ないけれどもルーズの方にかけるって言ったんですけどね、まあ、でも大体私100億する人間だから私がかけた方が間違いですねそうですね、だから結局大規模な増資をするしかないけど、どこまで赤字を掘り続けるのかっていうところが結構僕は怖いかなと思っていて、